です。川沿いでも余裕で歩くスペースがあるようです。今日の食材は、セブンイレブンコンビニで買ったものだけで、今日と明日の朝まで、済まそうと思っています。なので鍋焼きうどんと、あとおでんと砂糖のご飯、セブンイレブンバージョン、すべてセブンイレブンで購入したものだけになります。今日受付したら、試供品ですか、ソントン香ばしごまクリーム、滑らかで塗りやすい、これいただきました。箸もセブンイレブンで、シェラカップの通常サイズタラスブルバのセールで買った、これ1リッターですか、800ミリリットルですかね。本当にシェラカップを使っています。なんとかなるんでしょうか。クーラーはカインズの安物です。冬場は関係ないから問題なし。一泊だし大丈夫です。でこのサイドテーブルがネイチャートーンズの、サイドアップボックス、天板を折りたためて箱になるやつであります。でこれが大型のジャグ、これどこがだったっけな、だいぶ大きめのジャグです。でこのテーブルもネイチャートーンズの古いタイプのカフェテーブルとわかんないですけど、
足をパタンパタンと折りたためて、薄くなります。で、下に棚もあるのでだいぶ便利です。17時30分、気温は 0.1 度、屋内15度です。セブンのおでん、またご飯、調味料醤油しかありません。天ぷらそば、薪ストーブは絶好調です。おはようございます。ただいま7時18分。幕内気温は0度。薪ストーブつけました。昨日はこんな感じで Amazon のダウンシェラク出ちゃってるのに、よいしょ、電気もポタ電につないでぬくぬくとしてました。で、外の気温が見えるかな。ただいまマイナス 3.4 度。